ここで陛下にご相談がございます。ここで光と我々の間に和平を結んではいかがでしょうか。何？エグベルト、正気か？あれだけ血で血を洗った我々だ。今さら和平など組めるはずもない。そうでしょうかな。確かに我々は互いに多くの血を流してきた。だがそれもこの大陸が平和になることを願ってのこと。ここで我々が和平すればこの大陸から争いの大半が消えることになります。確かに双方ともしこりが多くあるでしょうが、血で血を洗う日々に比べればその程度のこと、大したことではございません。世が望むのはこの大陸から争いが消えること。彼らと和平することがその近道ならば何のためらいがあろうか。それでは陛下は。エグベルト、措置に任す。見事。正気か？光と和平するなどとは。ボーゼルか。光は我ら闇の者とは相入れぬ存在。その光と手を組もうというのか。その通りだ。ならば我々の協力もここまでだ。光と和平をするような者たちと組んでいるわけにはいかぬのでな。後でおのれ、ボーゼルめ。陛下に対して無礼な口を。よいレオン、しておけ。それよりエグベルト、頼んだぞ。お任せを。ここまで来れば帝都まであと少しか。そうじゃな。これからが大変じゃ。気を引き締めてかからねばな。でも大丈夫かな。オイラたちに取り合ってくれるかな。わからないわよ。そこら辺の影から湧いて出てくるかもしれないわよ。脅かさないでよ、シェリー。いえ、ヘイン殿、あながち脅かしではないようですぞ。私たちがここに隠れてたのがわかるなんて、人間にしてはやるじゃない。もっともそれもここまでだけどね。みんな魔物か。あと少しで帝都だというのに。守りたまえ。我が命に従い、その姿を表せ。
るな。灼熱の炎で全てを飲み込め。踏み込みが足りんわ。ほら、人間相手に手こずってるんじゃないよ。やめるんだソニア。君とは戦いたくない。何勝手なことを。今まで私をいじめたくせに。ローガの妹である君と剣を交えたくはないんだ。私にとって許せる人間はお兄ちゃんだけ。それ以外の人間なんて大嫌いだ。ソニア、もうやめるんだ。ローガが心配しているんだぞ。お兄ちゃんなら大丈夫。もうなんだ。うるさい。もう人間となんか話してられないよ。また剣の腕が上がったわ。
者を守る盾となれ。また強くなったぞ。